ご覧いただきありがとうございます。本日は奈良市小玉町にございます 1LDK の新築物件のご紹介させていただきます。まずこちらが玄関部分となっておりまして、玄関のスペース、こちらこれだけね、広々としておりますので、こちらですね、あとシューズボックスはこのように大容量になっています。とね、すっきりした玄関として使っていただくことができますね。そしてこちらがお手洗いとなっております。もちろんウォシュレットもついております。大変機能的なお手洗いになっております。例えばね、このような、淡い木目調の色になってます。大変おしゃれですね。でこちらが気になる水回りなんですけれども、まず室内洗濯機置き場で、こちら側が、ワイドな独立の洗面台、サンプルエストロももちろんついております。お二人同時に、ね、使っていただくこともできる大きな洗面台になっています。でこちらがこちらの物件の、見どころとなってくるんですけれども、このように、一坪浴槽になっております。こちらパネルも、ね、すごく、爽やかで、可愛らしいですし、浴室乾燥もついております。まだ、追い焚き機能も、ね、もちろんついておりますので、こちらね、ゆっくりと1日の疲れを癒していただくことができるようになっております。はい、でリビングの方に参ります。はい、こちらは、オートロック付きの物件なんですけれども、プラスですね、アルソックさんも入っていただいておりますので、セキュリティも、大変バチな物件となっております。でこちらがキッチンですね。こちら人気のカウンターキッチンタイプとなっておりまして、こちらのパネルにもパネル側がついてます。すごくおしゃれなキッチンとなっております。で後ろ側に冷蔵庫、そして食器棚を置いていただけるスペースを確保されておりますので、キッチンはこちらで全て収まりますね。でこちらのリビングはですね、このような、ハリとですね、アクセントクロスは大変おしゃれなリビングとなっております。エアコンも1台ついてます。またキッチンの、ね、後ろ側にこのような棚もございますので、いろんな小物を飾っていただいたりもできますね。でお隣が洋室となっておりまして、寝室として使っていただけるお部屋となるんですけれども、リビングとはですね、こちらの半透明の扉で仕切っていただくこともできますので、使い方に合わせて使っていただけたらと思います。で収納の方なんですけれども、はい、こちらこのような大容量の収納となっております。こちら上に物も置いていただきますし、マンガパイプもついておりますので、お洋服もたくさん取っていただくことができるようになっております。そしてバルコニーがですね、こちらは庭付きとなっております。大変日当たりの、ね、いいお部屋となっています。目の前が無敷地内の駐車場となっておりますので、お車も安心して止めていただくことができるようになっております。新築ということでね、このように内装も水回りも大変ピカピカとなっておりますので、ぜひお早めにチェックしてみてください。詳しくは当社のホームページをご覧ください。奈良のおもてなし奈良心、賃貸先では皆様のお部屋探しを全力でサポートいたします。以上でご紹介させていただきました。